力持ってしっかり運びましたし、このコース取りが良かったですよね。はい、まあ、木田の足が少し引っかかりました。これが累積3枚目です。そして前田大然に代わって宮市です。 J リーグの舞台、今日がこれデビュー戦ということになります。地元この愛知に帰ってきて、名古屋ファンからも レオセアのクロスに、ここはランゲラック、宮市のシュートでした。ロペスと中川ボールキープ、後ろに小池、大外、宮市サイドネット、大外を見てました。間で受けました小池龍太、セカンドボール西村から宮市クロス、ヘディングはポスト、オフサイドです。おそらく宮市に出たところでオフサイドだったと思われます。ここは右のサイドでドリブルで仕掛けるなどチャンスメイクができる選手、小池龍太、右サイド、宮市、小池からですね。しっかりエドワルドがクリア、あとはこの押し上げを湘南はやっぱり頑張りたいです。アルコシビオールは背後、あっと宮市コントロールはできませんでした。宮市打った、わずかに右です。雰囲気ありますね。はい、畑中、角田とつないで、ここで宮市、宮市中に入ってクロスを入れる、アンデルソン・ロペス、追加点きました。岡部マリノス、クロスに合わせました、アンデルソン・ロペス、開始19分で2得点です。まあ、ここでの宮市の、まあ、コントロールからこのスピードある、まあ、ドリブルで緩急つけながら、まあ、カット以下のクロスになりましたけど、このクロスボールの、まあ、スピードと、まあ、コースですよね、まあ、本当にこうセンターバックが対応しづらい速さのあるボールを入れましたし、あとはアンデルソン・ロペスの、まあ、センターバックと、まあ、サイドバックの間にポジションを取る、そういったこうポジショニングのうまさっていうのが、まあ、ダイレクトでプレーするっていう判断をやめてますから、まあ、相手のこのプレーのこう変更ができるっていうところも、まあ、今のチーム状態の良さっていうのは感じますよね。おアンデルソンのペースから宮市だ、中に攻撃も入っている、宮市狙った、巻いていって、ゴール、見事なゴールです。開始30分で3点目入りました、横浜マリノス。そして宮市に得点が生まれました。まあ、このゴールっていうのは喜べる部分なのかなって感じますよね。まあ、それほど素晴らしいゴールシーンでしたし、まあ、しっかりチームとして中央で起点を作りながら、まあ、この宮市もプレーの選択非常に多かったですけど、まあ、そういった中で本当にこう限られた、まあ、空間にしっかり技術を高く持った形で流し込みましたから、まあ、ここしかないっていうところにしっかり流し込みましたよね。すごいコースでしたね。寄せた宇高の背中側を冷静に使った高岡、そこから岩田がロングフィード、うまくスピードに乗れる宮市、追い越した小池、宮市が打った、ナイスキーパー、また若原、まずこれ2本目かな。あ、いいところ飛んでましたね。そうです、さあここも一気に局面を狭くしに行く、でもってこぼれにしてスルーパスを出しました渡辺康太、後ろから宮市打つ、これは取りました若原、10メートル15メートル引っ張られたところの手前も空いてきますから、そこの場所にボールが入ってくるようになってますね。早めに流し入れて、ウイングもサイドバックもいます、これがサイドバック、小池打つ、決まった、同時に出ていたウイングとサイドバック、最後仕留めたのは小池、左サイドバックの一撃、 F マリノス先制です。41分、松原、その水沼足元で受けます、探しながら西村に差し込んだ、外に宮市がいる、北のワンタッチ、松原打った左足、おお、コース変わった、ど真ん中から右サイドバック、最後松原 D
リフレクションからバーに当たって2点目が来ました。71分追加点です。2対0。ハイボール、このセカンド中川、この落としにエドワルド、長戸からグラウンダーターンをして、うまい、うまい、宮市さらに追加点、横浜 F マリノス、これで5得点目。これもまた非常に難易度の高い、まあ、早い動きの中での、ね、状況の把握と、まあ、ボールコントロールと、これですね、反転しながら股間を抜く形の折り返しにはなっているんですが、まあ、反射的なものかもしれませんけども、非常にあのレベルが高いと思います。まだあります。岩田から、ここは中川、そしてマルコス・ジュニオール、カズ・ミヤイチ、ヘッドだ、ナイスキーパ ー、ここはビッグセーブです。ゴンダのセーブ、ナイスキーパーですね、マルコスですか、はい、ノルグ組に溜めて溜めてね、完璧にディフェンスの